いやー、びっくりしました。びっくりしました、僕。今日カレンダーを見てびっくりしました。もう10月、2013年が終わるまでもうあと2ヶ月ですよ。早い。恐ろしいほどに早い。でも本当に、このね、残りの2ヶ月間、終わり良ければ全て良しっていうじゃないですか。もうこの残りの2ヶ月間で僕はもうあれですよ。もう急激に思い出を作ってありますよ。もう、例えば10月とかってあれあるじゃないですか。何ハロウィンとか。ね、ハロウィンのなんか仮装パーティーとかでね、若い男女がなんかね、なんか、そういうね、卑猥な集会を開くという、そういうあるじゃないですか。仮装パーティーという。もうその、他人のやってるそのハロウィンのそのパーティーとかに僕乱入してきますからね。一人で。乱入してきますからね。もう、乱入してもう、あのコスプレしますから僕な。何のコスプレしようかな。あれ、フナッシーとかそういうコスプレして僕乱入していきますからね。そんでもって、12月ってあるじゃないですか。クリスマス。もう、他人のクリスマスデートに僕乱入していきますからね。マジで、もう街歩いてるこの恋人たちの、幸せそうな恋人たちの後ろにこうやってフナッシーのコスプレをしてついていきますからね。あとはなんかクリスマスの日とか、クリスマスイルミネーション的なやつも一人で見に行きますからね。ふなっしーの格好で。そんなのって正月はあれですよ。伊勢神宮行きますよ。なんか今日伊勢神宮式年遷宮とかいうなんかすごいでかいイベントがあるということでね。行ってきますから、もう伊勢神宮。ふなっしーの格好して行ってきますから。とりあえず。そんな感じで、もう、2ヶ月。この2ヶ月間。他にも色々とやりたいことがあるんでね。もう急激に思い出をね、作っていきたいと思います。ということでね、今日はその、残りの2ヶ月間。ね、ちゃんとした思い出を作れるようにね、豆腐を食べます。豆腐を食べて幸せになろう。豆腐を食べて幸せになろう。豆腐を食べて幸せになろう。豆腐を食べて幸せになって健康にもなろう。豆腐はやっぱり木綿に限る。